キリンの力は非常に恐ろしいです。一撃でハイエナを立ち上がれなくさせることができます。近づいて愛想を見せたダチョウもキリンの蹴りで倒されてしまいました。草原で最も背の高い動物として長い首は環境を観察するだけでなく戦いの際にも使われます。しかし他の動物たちが距離を保つ理由はその強力な後ろ足にあります。近づく際でさえもすぐに後退せざるを得ません。群れで背後から襲おうとした野犬も決して近づくことはできません。たとえライオンの群れが現れてもキリンは落ち着いて対応できます。一撃で相手を立てなくさせる力により敵はすぐに退くしかないのです。